皆さんこんにちは。カッピートクゼミをご覧いただきありがとうございます。私は大村商事株式会社社長の大村と申します。テーマはですね、初めてでも焚き火が楽しめる薪の使い方ということでですね、3つのお話をしていきたいと思います。まず1つ目は薪の魅力です。2つ目は薪の選び方です。そして3つ目は薪の組み方と着火の仕方についてお伝えしていきたいと思います。まず1つ目の薪の魅力についてですけども、炭とどう違うのかということをね、これも3つに分けて説明します。薪の魅力は3つありまして、1つは調理、2つ目は鑑賞癒し、3つ目は暖房です。実は炭というのは1番目の調理がメインになってまして、2番目3番目の鑑賞癒しや暖房はですね、あまり効果が望めないんですね。薪の調理というのはこちらにありますけどね、こう焚き火をしますね。でそうすると煙は炭に比べていっぱい出るんですけども、実は煙が出るってことは煙たいものではあることがデメリットですけども、メリットは焦げ目がつきやすい、そして燻製の効果ね、燻煙効果が出やすいというのが長所になります。よくピザ屋さんのね、石窯ピザ見てもらいたいんですけど、こちらは薪を使ってます。なぜ薪を使うのか、火力の調整がしやすいから、そして煙で香り付けができるから、さらには、その炎が出ますけども、炎が焦げ目をつきやすい、こういったことから、調理はね、場合によっては薪の方がちょっとね、じゃじゃ馬的なところがあって難しいところあるけども、調理に使えます。そして2つ目はですね、なんといっても鑑賞ですね。火がですね、不規則にメラメラと上がりまして、そしてパチパチと音が鳴る、この不規則の感じが癒し効果があるというふうに言われてまして、F 分の1揺らぎというのがね、音楽の世界等でありますけども、焚き火でも F 分の1揺らぎというものがどうやら出ていて、癒し効果があるというふうに言われています。そして3つ目は皆さんイメージできると思いますけど、なんといっても暖房ですよね。暖かい、寒い冬なんかね、こうやって温まるだけでもね、暖かくなります。これが、3つあるね、うちの1つ、薪の魅力についてのお話でした。2番目の話ですけども、薪の選び方について説明いたします。薪の選び方は薪の種類と乾燥度合いについて着目してください。まず薪の種類ですけども、このような薪の種類がありますけども、大きく分けまして針葉樹と広葉樹に分かれます。針葉樹というのは葉っぱが針のようなものを針葉樹と言います。広葉樹は葉っぱが広い、そういったものを広葉樹と言います。そして代表的な針葉樹の杉という薪があります。そしてもう一つ代表的な広葉樹の薪、こちら奈良なんですけども、これどうでしょうか。大きさはだいたい同じぐらいですね。長さも同じぐらいなんですけども、重さが全く違いまして、こう持ってみますと明らかに広葉樹の方が重たいです。だいたい2倍ぐらい重いかなという感じがします。でこれは何を意味するかと申しますと、軽いということは密度が少ないんですね。なので火が燃え尽きやすく、着火が早い。ただ持続時間が短く燃え尽きやすいんですね。でその一方でこちらの広葉樹は燃えにくいんです。密度が高いですからね。その代わり一度火がつくと火の持続時間が長い、燃え尽きにくいという特徴があります。そしてこちらに奈良と、クヌギがありますね。これ種類が似てるんですけども、クヌギの方がね、若干重たくて硬いですね。でこちらが桜ですね。広葉樹、皆さん桜ね、お花見する時の桜ですけども、これは特徴としては、香りがすごいですね。煙が出るんですけど、煙もバラ科の木なのですごくいい香りがします。
そしてこちら最後にケヤキですけども、なんといっても埼玉県の木です。すごくこの木肌が美しいんですけども、高級家具にね、使われるというふうに言われております。全部これ火をつけると、こういったもので火つけて煙に匂い嗅ぐんですけども、全部匂い違います。ぜひ、YouTube ではですねなかなか実感できないと思いますが、ぜひ大村商事で遊びに来ていらして、ぜひ香りを嗅いでください。で次に乾燥の話なんですけども、木が乾いていることが大切で、実はですね伐採した直後というのは水分が非常に多いんですね。それを1年ぐらいかけて乾かしていくんですけども、伐採したての時はだいたい 40-50% 水分があると言われています。でそれが 20% 以下になった時に薪として煙が少ない状態で使いやすいというのがあるので、一つの目安は乾燥率が 20% 以下の薪を選ぶといいと思います。でここにですね水分を測るメーターがあるんですけども、ちょっとね使ってみたいと思いますけども、今 0% です。でこれ針を刺すと反応するんですけども、ここに水を含んで絞った雑巾がありますけどね、これちょっとやってみますとどうでしょう、 39% ですか。はい、このぐらい濡れてるんですけども、例えばねここにある薪ですね、ピッて当ててみますとね、どうでしょう、ほとんど 2% ぐらいですかね。 1-2% もうめちゃくちゃ乾いてますね。これもそうですかね。こういうふうに測りまして、20% 以下であることを、確認されるといいかと思います。そして、こちらですね、販売している、コーナーには、各木の種類が書いてありますし、あらかじめ私たちでこう測った数字がありますので、これを目安にお買い求めいただければと思います。はい、以上が薪の選び方でした。はい、それでは3番目ですね、薪の組み方と着火についてお話しします。まず薪を組む前にですね、薪には様々な太さがあります。だいたいこのぐらいの大きさですね。これが中割りと言います。で中割り2個分ぐらいがね太割りと言ったりしますけども、これをどんどん割っていくと細くなりますけども、これが細割りです。で針葉樹の細割りなんですけども、これは薪の自動販売機でね売ってますので、ぜひ参考にしていただければと思いますが、また組み方にも何種類かあります。よくこういう点灯型っていうんですけど、 TP 型とかね PP 型とかって言うんですけども、火はですね下から上に上がる、こう一点で上がっていきます。で空気が下から上に上がるんですけども、横から入ってこう上に上がるような感じですね。どうしても下地面がありますので、横から入って上に上がるので、これは非常につきやすいんですけども、組み立てるのは難しかったりします。で一般的にこちらですね、井桁型というんですけども、よくキャンプファイヤーで組むやり方ですね。これは並べるのが簡単で、これも横から入って上に行くんですけども、真ん中がこう開いてるのが特徴です。で私はですねこの TP 型とこの井桁型、これをハイブリッドでミックスしたやり方を推奨してまして、ここにですね、2本か3本この北地というのがあります。麻の紐でねできた北地というのがあるんですけども、これはさらに、オイルが塗ってある北地なんですけども、こういったものをこう挟んでですね、これとこれのハイブリッドですね、この2つのハイブリッドでこういう風にしてます。2-3本というとこですかね。あんまり入れすぎちゃうと今度この後着火が難しくなるんですけども、ちょっと低いのでもう少しこう足した方がより確実につけるにはケチらずにですねやってください。この時のコツとしては、木をいっぱい入れた方がもちろんつきやすいんですけども、同時に空気も入れなくちゃいけないので隙間が必要です。適度の隙間と、適度のね木の量があります。一番簡単なのはこれをガスバーナーでね
やってしまえばいいんですけども、今日はねこちらのメタルマッチというものを使います。このメタルマッチで、ホクチにねこう火をつけまして、それでこの中に入れていきたいというふうに思いますので、ちょっとご覧くださいね。はい、これがねこう火花がこう散りますので、火花が散ります。はい、これでついた瞬間にこの2本の、細割りで押していきますのでご覧ください。いきます。ついたところで入れます。である程度火がついたら、そうですね、だいたい3分から5分ぐらいついたら、針葉樹のねこれは針葉樹じゃないんですけど、針葉樹の中割りを足していきます。はい、このぐらい火がついたら、広葉樹入れちゃってもいいんですけど、安全を期すには針葉樹のね中割りをこういうふうにも入れちゃいます。でこちら広葉樹ですね。これも火加減を見ながらね、広葉樹の中割りをこういうふうに入れていきます。でこれはちょっとね早いんですけども、そうですね、だいたい15分ぐらいもうちょっと中割りの広葉樹を足して火がね安定してきたら、こういうの太割り入れるのも手かと思いますけども、どちらかというとこのぐらいの、焚き火の場合は太割りはあんまりおすすめしません。中割りと細割り、それと針葉樹を、細割りをね入れておくと、何か消えかけた時に足せますので、ぜひおすすめは針葉樹の中割り、それから広葉樹の中割り、ごめんなさい、針葉樹の細割りと針葉樹中割り、広葉樹の中割りを用意するといいと思います。はい、以上、大村商事のですね、初めてでも焚き火が楽しくなる薪の使い方についてお話ししました。どうもご清聴ありがとうございました。